さあ、相変わらずどぎつい女だぜ。存在感ありすぎだよね。あの女に？俺は嫌だ。見た瞬間に首をはねろとか言いそうだぜ、あの女王様。俺の服装センスとか絶対合わない感じだ。ああ、言いそうだな。ピンクの襟巻きしてる猫なんて速攻で斬死刑だ。ああ、でも猫って時点で恩赦になるかもしれないぜ。猫好きらしいからな、ピンクの襟巻きした猫でも。これは襟巻きじゃねえっつってんだろ、おっさん。おっさん言うな。巨大襟巻き、ド派手ジャケット、ぐさぐさくるだろう。お前もな。ってこら、何距離取ってんだよ。なんだこれ。ムカつくはずなのにときめきか。いた気持ちいいってのか、こういうの。なんかいい、ゾクゾクするかも。そういう趣味はないんだ。分かってないね。パッと見可愛い感じなのに冷たいってところがいいんだろ。あんないかにもな女王様になじられてもな。あな、趣旨に反する。
わかったわかった。じゃあ従業員を集めて。なんか散らばっちゃってるぜ。おいお前ら着替えるんだってさ。お久しぶりです。いいんですよ。あなたより優先するべきことじゃない。僕は平気だったのに、あなたが悪いんですよ。あなたが悪いんです。あなたが同じ世界にいてくれるだけでよかった。帰らないでいてくれれば僕は幸せだったんです。離れていたって平気でした。我慢できた。元の世界に帰らないでいてくれるならなのに、あなたが僕に会いに来てくれるからもっとそばにいてほしいと願ってしまう。期待をさせるあなたが悪い。そうですね。たまに会いに来てくれて、その時だけそばにいてくれる。その時だけですよね。いつもは他のやつのそばにいて、今もあなたが他のやつらといるのを見てムカムカしました。全然平気じゃなかった。焼き餅を焼いているんでしょうか。どうなんでしょう。意地悪しないで教えてください。知りたいんです。
わからないから教えてほしいんです。僕はあなたが好きです。愛しています。愛しているかどうかならわかります。僕はあなたを愛している。愛しているんです。この世界にいてくれるだけでいい。あなたが幸せならそれだけで僕は。でも今はそれ以上望んでいる。嬉しい。本当ですか？分かっています。僕の気持ちには答えられないっていうんでしょう。他の男かな。僕にはないですよね。それは分かっているんです。自分の気持ちも分からないような僕ではあなたにふさわしくないってこと。あなたを愛している。それだけは確か。他のやつに渡したくないくらい。あなたが僕のものになってくれないって分かってますけど、それでも意地悪してもいいですよね。
切にしたいのに、つい意地悪をしてしまう。いじめがいのあるあなたが悪いんですよ。大丈夫ですか？お酒も飲んでいないのに酔っているようですね。僕のせいですね。嬉しいですよ、僕ごときに酔っていただけるとは。楽しい夜を。ではまた。いきなり消えるのはやめろよ。心配するだろ。戻るぜ。着替えるんだろ。よし。うん、まともな感じ。サイズも問題ないな。俺もだ。だが腕回りがちょっときついかな。私たちはお揃いです。お揃いの衣装っていいですよね。あんたはどうだ、サイズは合ってるか？デザインは気に入ったか？
おっさんの趣味が悪いんだよな。どうも、こう遊園地から脱却できないっつうか。そうか、似合ってるぜ。可愛いのは可愛い。可愛い。遊園地の舞踏会って感じだけどな。似合ってりゃいいだろう。適当だな。音楽だけでなく服装センスも変。ねえ、なんだよなんだよ。え、変なのか。変じゃないところが変だ。遊園地の人、遊園地のオーナーなんだから当たり前だろ。当たり前じゃねえよ。ああ、遊園地をアピールなんかしてんだろ。そうか、遊園地のアピールは悪いことじゃないからいいな。とにかくサイズが合っててよかったぜ。合ってないとダンスがうまく踊れないもんな。はあ、ダンスなんてつまらなさそうなもの興味ないぜ。可愛くねえ猫だな。俺が可愛くてどうすんだよ。それよりなんか食いに行ってくる。ビュッフェがあっちに。色気より食い気か。あんたはどうする？